2024年、3月21日スポーツの時間帯、神戸336ハー4004、神戸530リー20-85、神戸530と1075、神戸552、ヌー35の、88、画像解析は警察にある。神戸5、354、ロ35の88、神戸351、マ21の12、神戸300、ネ27の61。で、まあ、何せ2003年、晴山整骨院は建物解体しています。で、エネルギーの残存量問題、これが第一優先なので、まあ、あっちも晴山整骨院なんですけどね、助手場なんですけども、まあ、もともと、集まってきてるのはなんか変ですね。神戸332、総51-63、大阪583の空天天67、大阪なんかもすぐ絶対ない。神戸581-86-15、神戸332、数27-22、世界のルール法律判例に沿うみたら即逮捕、普通に考えても分かる。50億人の命の方が上、無駄に集まってきて無駄にガソリン消費してる、無駄でいい。こいつらが IKS 系に罰金払わなかったらしょうがない。それで日本が勝ってたらむちゃくちゃの話になる。何回も言った。メジャーリーグ行って今6人くらいまでや。頭の中どうのこうのだけの話じゃないから。エネルギーの残存量問題。で、建築業界もバブルの頃からめちゃくちゃなことばっかりしと。で、その延長線上でまだ同じことしてる。変わってない全然。全く。生ゴミの貯蔵庫。例えば、幅と奥行きが10メートル ×10 メートル、高さ2メートルでもいい。市街地ならそれぐらいなら作れる、簡単に。で、そこに、各家庭から出てくる生ゴミを貯めておく。そこからメタンガスを抽出する。そういったもの、日本全国、1万5000箇所ぐらい。大きいところだったら100メートル ×100 メートル、高さ15。生ゴミだけに限定するとあんまりゴミがたまらない。テレビにしましょうか。番組ね、番組欄のところ、そういうのも紹介しましょう。あと、まあ春の整骨院に入っていくときに、なんかね、こちらをからかうようなことを言ってる髪の毛染めてるばあさん、どこの人間いないんでね、もともとハリキューマッサージ屋に集まってくるんで、どこにもいません。営業界関係のところもともと多いです。ホームページは IKS 協力に今日、記載した内容があります。行政や建設業界がやらかしたこと、そこのところでね、新たにアクセスできる内容とかね、載せてます。で、まあ、他の方の、撮影した内容も含まれてますけども、これがね、証拠。FIFA ワールドカップ、26アジア二次予選。もともと晴山整骨院なんて必要ない。多分逆だと思う。足引っ張られてる。で、高級車が多かった。先ほど。で、車の中で待機してガソリン消費してる。そもそも来なかったらいい。呼ばれたからうんぬんとかを理由にして、もともとハリキューマッサージ屋をスポーツ業界の人間が行っと。
で、そこからもともとエロ業界と結びつきが強かったのがスポーツ業界。ほんと。売春防止法ができなかったのは1956で、ホームページはケースの日記に書いてある。あとでこの YouTube に、記載してる説明欄のところ、全員が見たらいい。いろんな法律名が出てくる。該当する。もうずっと繋がっと。